私はトキと呼ばれる鳥、学名ではニッポニアニッポンと呼ばれ、日本を代表する鳥として知られている。この赤く染まった羽の色を人間たちはトキ色と呼ぶ。私たちはこの羽で空を染め上げ、人間たちを魅了してきた。私たちが暮らす場所には豊かな自然、たくさんの生き物、そして自然を大切にする多くの人々が暮らしている。今多くの仲間が日本の佐渡という島に住んでいる。日本海に浮かぶ大きな島、佐渡島。2つのさつまいもを並べたような形をしている佐渡島には、南に小佐渡山地、北に大佐渡山地と呼ばれる山脈があり、その間には国中平野が広がっています。北側の大佐渡は高い山脈に貫かれており、杉や松など主に寒い地域で見られる木々が森を作っている一方、南側の小佐渡ではみかんや柿といった暖かい場所で採れる果樹が多く見られ、日本の北側と南側で見られる植物が共に存在します。野や山には季節ごとに咲き乱れる色とりどりの花、人々に季節を伝える美しい田園風景、島を取り囲む海がもたらす豊かな海の幸、今日本で失われつつある風景を目にすることができる場所、それが佐渡島です。